々に愛されてきた港町鞆の浦。弁天島花火大会の舞台となるここ鞆の浦へようこそおいでくださいました。いよいよ2024年度令和6年福山鞆の浦弁天島花火大会のスタートです。1000年の時を見つめる港町、瀬戸内の交流拠点として人々の暮らしと文化を支えてきた美しき港町鞆の浦。人々が集い交わり、交易と文化の花が咲き誇った潮町の港です。この鞆の浦から望む瀬戸内の海には大小の島々が連なり、豊かな暮らしと文化を生み育んでいます。また国内随一のその美しさから瀬戸内海は日本で初めて国立公園指定を受け、今年で90周年を迎えました。1000年の時を紡ぎ近世今なお続く瀬戸内潮町の港より栄えある趣と風情を感じる光の祭典をお楽しみください。題して知恵を込む港町鞆の浦見聞。福山鞆の浦弁天島花火大会一の段、瀬戸内海国立公園指定90周年記念花火第1景から3景の3つのシーンでお楽しみいただきます。海人育む港町一の段第1景。大小の島々が穏やかな海に浮かぶ瀬戸内海。インドの女神であり、そして日本では七福神の一柱である弁財天。日々の大漁を願う漁師たちの守り神として古くから信仰を集めています。水と実りの神様として海を見守る弁財天は目の前の島、この弁天島に祀られています。第1景、港を見守る弁財天。
1の段第2形、今から155年前に建てられたのが港の南端にある常夜灯、灯籠堂と呼ばれ、海行く人々の安全を支え続けてきました。遠く沖からこの明かりを目指し、多くの船乗りたちが鞆の浦に船を乗り入れたことでしょう。第2形、海行く人の道しるべ、灯籠堂。
一の段第三景、すべてが木で作られた船であった江戸時代。船の木を食い荒らす大敵船虫を焼いて船底を乾燥させる場所が立場です。江戸時代の航海に大切な立場が今も残る鞆の浦は、船乗りたちの姿が目に浮かぶ歴史ロマンの港町です。第三景、海に生きる人の知恵、立場。
福山友の浦弁天島花火大会、お楽しみいただいておりますでしょうか。ここで大会本部よりご来場の皆様にご注意申し上げます。防波堤の上に立っての観覧は危険ですのでおやめください。防波堤の上に立っての観覧は危険ですのでおやめください。また、私有地に停めている車は直ちに移動してください。私有地に停めている車は直ちに移動してください。お客様にご案内です。細谷光さん、細谷光さん、ご友人の浦部太一さんが本部テントでお待ちです。細谷光さん、本部テントまでお越しください。続きまして2の段、伝統と文化集う港町と参りますが、ここで少しお時間をいただきまして、ご協賛いただいた皆様をご紹介させていただきます。ご紹介は順不動となりますがご了承ください。ホテル欧風亭、一般社団法人広島県福山地方露天商組合、本河原造船株式会社、株式会社アモ珍味、友鉄道株式会社、しまなみ信用金庫文化振興財団、株式会社岡本亀太郎本店、湘南医院、医療法人室の木徳永医院、JFE スチール福山協力会、協同組合福山金属工業センター、株式会社吉久、福山ホテル旅館組合、有限会社友建設、有限会社平井商店、本願寺、友の浦小路めぐり、特別養護老人ホームエクセル友の浦晴海会、友の浦魚どころ大抵、瀬戸内水産加工有限会社、以上の皆様、誠にありがとうございました。福山友の浦弁天島花火大会2の段、伝統と文化集う港町、第1景、友の浦の鍛冶職人の守り神である小烏神社は、およそ450年前から友の浦に伝わってきました。船具から刀鍛冶までと、港町ならではの鉄加工の伝統と心意気は、現代にも脈々と受け継がれています。第1景、鍛
鍛冶職人の氏神様、小烏神社。弁天島、潜水島を正面に臨む石垣の上に立つ福禅寺。江戸時代は朝鮮通信使の迎賓館として使われ、その景色を朝鮮より東で一番美しいところであると絶賛された福禅寺の客殿は大長老と名付けられました。福禅寺は日本の漢学者や書道家たちが集い交流し、その美しい景色とともに
文化を育む場所でした。第2景、潜水島を望む絶景の地、福禅寺。あ、そうだよね。うまいこと固まった。カメラ撮るわけよろしい。伊の段第3景、国の重要文化財である釈迦堂、木造阿弥陀三尊立像などのある安国寺。平安の時より心の安らぎを求め祈りを捧げられてきた阿弥陀三尊。その境内で目を閉じれば800年を超える時の流れを感じられます。第3景、
時代からの名刹、安国寺。福山友の浦弁天島花火大会。ここで大会本部よりお客様にご案内です。坂月光さん、坂月光さん、お兄さんのせなさんが本部テントでお待ちです。坂月光さん、本部テントまでお越しください。まだ靴履いて。すいません、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、ちょっと食べてきたら、今日は辛く。ダメ、ママが頑張ってる。続きまして、3の段、武将が夢見た港町と参りますが、少しお時間をいただきまして、引き続きご協賛いただいた皆様をご紹介させていただきます。ご紹介は順不動となりますが、ご了承ください。増
増屋正右衛門宅、友酒造株式会社、有限会社松島製魚、友調剤薬局、佐々木建設株式会社、有限会社中国マリン、田淵屋、福山電業株式会社、株式会社ひとひ日本屋友港町、友の浦ママさんソフトボール、友鉄工協同組合連合会、友鉄工協同組合連合会労務構成部、有限会社入江豊三郎本店、常石カムテックス株式会社、アイデアル株式会社、株式会社桑田安商店、友の浦漁業協同組合、東洋建設株式会社、株式会社魚久、中川工機株式会社、医療法人紫恩会福山南病院、有限会社岡崎丸、そしてフィナーレにご協賛いただきましたのは JFE スチール株式会社西日本製鉄所福山地区、以上の皆様です。誠にありがとうございました。福山友の浦弁天島花火大会三の段、武将が夢見た港町第一景、友の浦の渡船場後ろに立つ円福寺のあるところは、今から400年前までは陸続きではなく種子島と呼ばれる島でした。南北朝時代から村上水軍の活躍する時代まで、そこには海を望む種子島城と呼ばれる城があり、瀬戸内の要衝として激しい戦いのあった場所でもありました。第一景、瀬戸の要害種子島城。ここら辺ない。
行くね。あ、これでね。だいぶでかいね、これよ。今なんか三の段第2形。およそ400年の昔、桃山時代に豊臣秀吉が淀城で愛用していた組み立て式の能舞台を見ることができるのが布熊神社です。能舞台の正面にある松と竹が描かれた鏡板は秀吉の時代からそのままのものです。天下統一の夢を成し遂げた秀吉の姿が思い巡ります。第2形、秀吉が愛した布熊神社能舞台。腕枕。今
弁天島って書いてある。冷たい。冷たい。一回触ってみ。一回触ってみ。二の腕、二の腕。三の段第3形。今の鞆の浦歴史民族資料館の立つ場所にあったのが幻の城鞆城です。およそ400年前には京都を追われた足利義昭がここに住み鞆幕府と言われました。戦国の名将福島正則が鞆城として整備した時にはそれがあまりにも巨大で立派な城であったため幕府から疑念を持たれることとなりついには取り壊されたため幻の城と呼ばれたのです。夜空に舞い踊る光の中に武将たちの描いた夢がよみがえり今輝きます。
友の浦弁天島花火大会、でもあれ千代を込む港町友の浦見聞、いよいよフィナーレです。三の段、武将が夢見た港町、第三景、幻の城友城。2024年度令和6年福山友の浦弁天島花火大会千代を込む港町友の浦見聞
すべてのプログラムが終了いたしました。会場にお越しの皆様、本日は誠